国に例のない超高速で超高齢社会に入って、もう今やその次のフェーズに進もうとして、それがこの国であって、次の時代、次世代型の社会保障制度体系への変革、これへの取り組みはもう今を生きる私たちが総力を挙げて取り組んでいかなければいけない、そう思います。問題はどのような姿を目指すのか、それをクリアにする過程で国民のコンセンサスを得るということであります。実際に問題と向き合っている人々の苦しみ、悩み、こういったものを具体的に聞き取って、現実的な改善の方策を練り上げる、そして目標を共有する、これは地味な作業ですが、その作業が足りてないんじゃないかという感触を持っておりますが、大臣、率直にいかがでしょうか。今2015年までを目指している今の社会保障と税の一体改革、これについても、その社会保障改革がどういう方向を目指して2015年までにどうしようとしているのか、その高齢者だけが受益をしてですね、現役世代が全部負担をしていくという方向ではなくて、いろんな意味で給付も負担も世代で公平になるように、もっと若い人たち、現役の人たちにもその受益感があるようなものに変えていく必要があると思って。医療機関とか介護保険施設というのは、結構準備にも時間がかかりますし、そこで、しっかりしたサービス提供するためには、スタッフもそれなりに、シミュレーションをして、動きをマスターしないといけない、こういうふうな状況にあると思うんです。周辺の地域では、サービスの提供も断念せざるを得ないという話も出てきておりますので、なぜ直接乗り出さないのかというのが、私の大きな疑問なんです。これまでのルールにとらわれすぎではないかと。福島県知事からの東日本大震災復興対策本部長に対するご要望、重点要望の一つに、国が開設する病院、診療所等から医師、看護師等の派遣を行うなど、人的支援を行うことが掲げられているところでございます。このご要望を受けまして、全国の医療関係団体で構成する被災地健康支援連絡協議会の構成員である日本看護協会から、各看護関係団体に対し、支援の依頼を行っていただいていると同時に、厚生労働省といたしましても、都道府県および看護関係団体に対して、重ねて被災地への看護職派遣についてのこれまでの支援策を周知するとともに、さらなる支援の検討をお願いしているところでございます。衆院選マニフェストに端を発した足掛け4年のこの騒動、この場に立って大臣は、それなりに反省をしていただき、責任を感じておられることと存じます。一言いただけませんでしょうか。はい、子ども子育てを総合的に応援をしていきたい、そういうことを掲げて政権を担わせていただきました。ただ子ども手当については、その経済的不安があるので、その負担のために持ちたい数の子どもを持てないということをまず第一に払拭しようということで、まず第一にそれに取り掛かったわけですけれども、再三申し上げているように政権を担って、その財源の詰めなどが甘かったためにですね、また東日本大震災とかいろんな外的状況もありますけれども、その民主党としてはですね、その財源がしっかりと捻出できなかったことなどから、ご期待に添えなかったことは本当に大変申し訳なかったというふうに思っています。子どもの育ちの環境についても少し議論をしたいというふうに思います。児童虐待の病理については徐々に理解が浸透してきたところですが、発生予防から再発防止までの対策全般がまだまだ不十分であります。死亡事例は同じ水準で推移していますし、総務省からも政策全体としての効果発言は不十分と評価されました。実効性が挙げられない、その理由をどのように厚生労働省では分析しておられますでしょうか。はい、小宮山厚生労働大臣。この児童虐待の問題は力を入れて取り組んでいるつもりです。ただですね、総務省の政策評価でも、児童相談所等での児童虐待相談対応件数、虐待による死亡児童数といった指標をもとに、政策全体としての効果の発言が不十分と評価をされていますので、そこは真摯に受け止めて、さらに必要な対応を取りたいと思います。高貝恵美子君。はい、日本を良くする自由民主党、高貝恵美子です。これからの日本、少なくとも30年間は
人口減少、多子社会化の加速する大変な変化の時であります。1年あたりにしますと、生産年齢人口はおよそ81万人、そして年少人口もおよそ20万人ずつ減っていく、合わせますとこの年代だけで3000万人以上も人口が減っていく、こういう予測がされております。そういう中で65歳以上人口は800万人、このぐらい増えていくだろう、こういう中でお財布の中身は増えないけれども支出が増えていく、こういう決断をしなければならない、それが今だと思いますが、社会的な救済の道筋を守りながら経済成長していく、そのために今どういう決断ができるのか、冷静に議論に参加してまいりたい、そう思っております。重要な社会資源としての人々の健康づくり、こうしたところの議論がおろそかになっているのではないかなと、そう思います。社会保険、社会福祉、そして地域保険、公衆衛生、公的扶助、こういう社会保障の制度の骨格ですね、こういうもの全体を見渡しますと、地域保険、公衆衛生という分野は、これ、目立たない分野ですけれども、実は転ばぬ先の杖、そして自然環境の中で言えば、防災、減災対策であります。専門のご立場のご経験ももとにして、そういうお話をいただいて、私もそのおっしゃる通りだというふうに思います。で、健康寿命を延ばすということ、で予防に一層力を入れるということは、一人一人のその生活の質を上げるということに加えて、もちろん医療費などを削減することにもつながりますし、今までそこのところがあまり重視をされていないように少なくとも見えていたということに対しては、しっかりとした取り組みが必要だと思っています。3月に小宮山大臣が受けていただいた中身というのは、例えば国公立の医療機関でかさ高に人を雇って、そして5年間といったように、一定の期間、中堅どころのナースを身分を保障した上で、民間の医療機関へ出してください、こういうシステムを新しく作ってください、従来の発想にとらわれないで、そういうふうなことに対して、やりますと、4月から始めますというふうなお答えだったんです。その実績がどうだったかということを問うているつもりです。三井厚生労働大臣。あらかじめですね、全国の国公立の医療機関で、看護職員を余分に雇い上げるということは、もう先生もご存じのとおりですね、そもそも全国的に看護職員の確保が課題になっているところもございますから、その状況を踏まえると大変難しい状況かなと思っております。高貝恵美子さん。ということは大臣の虚偽答弁だったということでしょうか。三井厚生労働大臣。虚偽答弁というにも最大限、大臣はですね、努力するように、また先生から、以前に議員の点を置きました防衛省との話し合いもございましたですね、そっちの方も続けて被災兆候と異なる現状でありますから、必要に応じてですね、防衛省とも相談したいと、こういうふうに思っているところでございます。専門職って一晩でできるわけじゃありませんので、要請にも随分と時間がかかる、そういう中でやりくりをしてくださったんだと思うんです。で、背景をこう遡ってみますとね、昨年の委員会の時に前片山大臣に伺ったんですけれども、知財措置の中で手当てされているこういう自治体の保健師で地域保健部門に従事するものの数がすごくこう減ってきてるんです。で、自治体ごとの格差も生じてきている。で、これ問題提起をしましてね、で、この先どうしましょうかというふうな質問をいたしましたら、先の大臣は、もう僕が就任した後はこの分野は増員しなきゃいけないと思っているので、その人減らし作戦はやめましたと。で、これから借りますっていうふうな宣言をなさったんです。で、その変わった中身をですね、教えていただきたいんです。タルトコ総務大臣。少し具体的に言いますと、平成23年、においては、若干増えていっていると、こういう認識を持っております。現在ですね、措置人員の国全体のトータルと実際の人員はですね、措置人数の方が多いんですね。ですからまだ十分に実態を超えて我々は措置を
しているので、まあ、今後この状況を踏まえながら自治体とかですね、いろんな関係者と相談をしながら現場の声を聞きながらしっかりとした対応を継続して進めてまいりたいとこのように思っております。高貝恵美子さん、ぜひ具体的に効果の上がるような変化が見えるような措置をお願いしたいと思います。で復興のためにはそれと合わせて地域内で活動する核になるような組織を作り出す、これをこう地域に張り巡らせることが欠かせないんじゃないかなということで、これは先に平野大臣にもご提案申し上げたところでございますが、都市化計画とか公衆衛生、あるいは情緒的な支援にあたる専門家とか、そういう通常の行政事務の範疇をこう超えた人も確保しなければなりませんし、一緒にチームを組んで町内会ごとぐらいでその活動していく住民の代表の方とですね、前の時には道の区復興推進員とかいう表現で私お伝えしたと思いますが、そういう実動チームを地域の中に体制を整備していく、こういうところへの整備というか対応について今どんな状況になっておりますでしょうか。平野復興大臣。テーマごとに応じてですね、例えばまちづくり、それから防災集団移転事業も、これも新しいまちづくりに入ると思いますが、そういったものの計画づくり、あるいはどういったまちをつくるかといったことにつきましては、連携チームとしまして、省庁横断的なチームを地域に派遣して、地域の方々の代表者とも話をして、市町村のもちろん職員の方々とも話をしながら、地域主導でそういった計画を策定していくということについては、そういう体制を作っております。ちょうど4月の予算委員会の折に、第4次基本計画を進めるにしても、その予算措置の中身、あるいは計画の全体像をもう一度マイナーチェンジしてはどうかということを提案申し上げました。で、その意図は、結局この5832億円の中に、復興に資するような研究開発経費がかなり入っているでしょうと、そして半年、1年と見ていく過程で、どういう成果が出たのか。ということによって、この防災・減災、あるいは復興対策にかかる全般のことで、もうちょっと凸凹をですね、あるいは形状を直していくとか、その配分の仕組みをもうちょっと見直すことも可能じゃないかなという思いからだったんです。当時の大臣は、進捗に従ってフォローアップをして、必要な見直しをしますというふうなお答えでした。で、今、どうでしょう、そこからもう半年以上が経過して、中間的な評価というか、ずいぶん見えてきてるんじゃないかと思いますが、ご披露いただけますか。この科学技術につきましては、この中身が適切かどうかという、政策課題、それから重点取り組みのアクションプランにつきましては、議員ご承知のとおり、総合科学技術会議といったもので、このアクションプランに基づいて、これが適切かどうかというものを判断するということになっているのはご承知のとおりであります。で、第3次補正につきましては、これについては評価をいたしまして、この第3次補正の中身については、合致しているという評価をいたしました。で、今、議員お尋ねのものについてのフォローアップにつきましては、これは各省で行われるものでございまして、ただ、われわれ総合科学技術会議というものが、アクションプランに基づいているかどうかということを、その認定をしている以上は、各省だけに任せずに、PDCA というものをしっかりやるということが大事だという、これは議員からのご指摘も踏まえて、そういうものを新たに組み入れるということでございますけれども、この PDCA につきましては、まだ事業が継続をされている段階でございますので、これはやっていこうということでありまして、フォローアップがすべてできているということではございません。今後、しっかりとフォローアップをしていきたいと。やっぱり審査した上で出しているわけですから、きちっとしたその求める成果が出ているのかどうかということは、厳しく審査をしていっていただきたいというふうに思います。